しい雨が、最高気温は全国的に平年を上回る見込みです。那覇は25度で汗ばむほどでしょう。鹿児島22度、福岡20度、高知と松山19度で、雨が降り出しても寒さは残そうです。広島18度、松江22度、大阪20度、名古屋21度、金沢19度、新潟17度、東京18度で、日中は春らしい暖かさでしょう。仙台は18度まで上がり、大型連休の頃の暖かさになるでしょう。東北北部や北海道は東並みで、秋田は13度、札幌11度、釧路は9度の予想です。全国の天気概要をお伝えしました。時刻は間もなく2時になるところです。東京都の小池知事が、松屋新宿の記者会見を開き、今の状況は